浅野の弟がグラドルにセクハラでさらされたのを送った内容しょうもなすぎて、なんだっけ、強い風吹いてほしいですね。え、あれさ、 DM でやるんだって思わない？ DM ってさ、もうちょっと本気で口説くためにやるもんじゃないの？普通なんか仲いい同士でセクハラやめてくんないみたいなのがあるのが リプラン的なのでやってさ、 DM はこんにちはみたいなところから今度ご飯行きませんかみたいなさ、隠れスケベをやるとこじゃん。ね。なんか隠れセクハラみたいなさ。いや、ほんとね。だから、ほんとサッカー上手いだけの子っていうパターンありますからね。今頃落ち込んでるでしょうね。女性からしたらね、この笑い事じゃない問題だしね。いや、わけわかってない。今、スクショってのがあるんだからさ。女の子と連絡するときの文面はマジで気をつけないと。ダメですよ。本当に。残るんですから。決定的なやつは電話にしないといけないですから。あの内容でさらされるのもすごい。いや、でも女の人からしたらこういうの、ああいうね、こういうのやめてくださいよっていう防御反応でもあるわけだからね。さらすのがいいか悪いかって言ったらね、悪いの入るかもしれないけど、ああいうの来る方が迷惑ですからね。Thank you.